イトどうしたんだろう。気をつけてアウレット、悪者がいるかも。悪者かと思ったよ。ルナガールが学校の方に飛んでったって言いに来たんだ。なんでパシャコミュニケーターを使わなかったの？それは君たちを手伝おうと思って。中で静かにしてなきゃくしゃみが治らないだろう。でもわかったよ、すぐに戻る。そうして、じゃあ学校に行こう。何か見たら連絡してね。ガが飛んでる。きっとルナガールだ。ああ、ガが近くにいるんだ。みんなに知らせなきゃね。でも後をつければ何をやってるのかわかるかも。そっちの方がずっといいよね。待て、あのガを追いかければルナガールのところに行けるはずだ。逃げるな。待って。僕が濡れるときはルナガール、君も一緒だ。やだ、びしょ濡れじゃない。やめて、やめて。通ったぞ。それじゃあ反対向きに動かそう。やめて。やった、うまくいった。結構タンクを持ってきて、中の雲を消そう。わかった、キャットボーイ。スーパー月光パワー。うわー、やったね。雲が全部なくなった。お日様を救ったんだ。マグネットを返して。嫌だ。ルナマグネットがこれじゃ何もできないじゃないの。マグネットを修理して次こそパジャマスクを倒せ。やったね、キャットボーイ。できると思ってた。濡れるのもそんなに悪くなかったよ。だって友達を助けるためだもん。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。待て、捕まえるよ。あ、水だ。楽しいよ。ちょっとまだ水が怖いの？でも人にかけるのは平気だよ。やだ、あれは間抜けなヤモリじゃないの？結構大丈夫？油断してるんじゃない？スーパーキャットスピード。すぐに金のマイクを返せ、ルナガール。尻尾が挟まった。返さない。私がいけない昼間のコンサートなんかダメにしてやる。マイクはもらった、私の好き
らうためよ。今行く。僕もチケットが欲しい。スーパー月光パワー。ねえ大丈夫アウレット？平気。よかった。ルナガールを僕と捕まえに行く人。何か聞こえるキャットボーイ。誰にチケットをあげたらいいか小鳥さんがささやいてたりしない？二人ともいい友達だから決められないよ。何これ？かっこいい。フロッシーフラッシュの人形。アマヤのだろ？あ、よかった。ずっと探してたの。でも好きなだけ持ってて構わないよ。ありがとう。優しいんだね。そうだろ月光。部屋を掃除してあげるよ。1ヶ月。うわあ、ありがとう。何してる？僕の声の箱。気をつけろこのお邪魔スクどもが。壊れたら大変だろ。もう諦めろロミオ。ねえどうなってるの？私の声だよ。やだ、私の声じゃない。僕の声そっくりだよ。うわーびっくり。僕は結構の声だ。こりゃほんと面白い。おかしくてたまらないよ。あ、後ろにいるよ。ほら僕はここだよ。ここだよ。ああ、やめてくれ。こっちだよ。ここだってば。ほらここよ。どのボタンを押したらいいの？あ、僕の声に戻ったよ。月光じゃない。ちょっと結構いい声じゃない。私も自分の声だ。僕の声も戻った。やったー。僕の声の箱をすぐに返せ。あ、声の箱が。大変だ。声を取られる。これでも人の声は盗めないねロミオ。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。みんなの前で喋るなんて絶対無理だと思ってた。きっとみんなに笑われるって。でもやってみたら簡単だった。頑張ったねグレッグ。大変声が。冗談だよ。どうしたの？あなたたちも来る？いいよ、喜んで。ちゃんと優しくするからね。ダメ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 。仲間が誰もいなくなっちゃった。こんなのってないよ。見て、なんだかルナガールがかわいそうになってきた。ごめんねみんな。もう蝶々がいいなんて言わない。これからも一緒にいてくれる？お家はすぐだよ、蝶々さん。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。グレッグ、アマヤ見て。脅かさないようにそっと指を出すとすごいだろ。はっ、なんだよこのつまんない蝶々。ガオーちょっとやめてよ。ごめん、怖かった。おい、なんだよやめろ、くすぐるなってば乱暴なことしたせいだよキャメロン。優しくしなきゃね。こんな感じでいい蝶々と友達になれたねすごい、蝶々も結構かっこいいかもスーパーキャットジャンプ。
気球があんたたちのせいだよ。ダメ、ルナマグネットを返せ。そのキックスケーターいろいろ遊べるよね。やめてよ。お邪魔すくはいつも私の邪魔をする。ルナマグネットをこっちに向けないでよ。キックスケーターがめちゃくちゃに動くじゃない。これでしばらくの間は戻ってこないね。さあ、気球を直して元の場所に戻そう。みんなが乗れるようにね。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。穴を塞いだところあんまりかっこよくないね。そんなことないよコナ。結構難しかった。空を飛ぶのくらいね。二人ともそのことでもう喧嘩しないでね。それじゃあ3人で一緒に飛ぼう。作戦があるの？わかったバーディー、あなたを信じるね。は？何をする気なの小鳥ちゃん。ああ、この憎らしい鳥め。おい待て。私は門の方を手伝うからルナビームを止めてきて。やった、動いた。はっ、弱いパジャマスクどもは私には勝てない。パジャマスクと同じくらい嫌な鳥だね。次は絶対負けないよ。覚えてるといい。バーディーと一緒に待ってるね。結構と僕も待ってる。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。ライオネルお座り。よし待て、取ってこい。すごいやるね。あ、見て、バーディーだ。ねえバーディー、私たちも芸を見せよう。ペットに芸を教えるのはすごく大変だよ。分かってる、たくさん練習したもん。いいよバーディー、やってみて。お座り。よーし待て。もうダメだ、支えきれない。スーパーキックパワー。アウルウィングビート。見て、ナイト忍者治ったよ。せっかくだから大事にしてね。僕の作品が元通りになった。ハラハラしちゃったよ。危なかったね。そうだなヤモリくん、僕の像が無事でよかったよ。よし、最初の計画に戻ろう。博物館の作品を全部盗んで壊す。もう遅いよナイト忍者。絶対に見つからない場所に全部隠しておいたから。何？大切な夜の時間を使って昼の子供たちが描いたつまらない絵を探せってことか？自分の美しい像を見るだけじゃダメ？これを持って帰ればどこにいても自分の姿を楽しむことができる。かっこいい僕をいつでも見られるんだ。よし、引っ張って帰るぞ。いいか、これだけは覚えておけよ。僕は世界で一番の芸術家だからな。世界で一番の夜の悪者の芸術家だよ。よくやったねアウレット。ナイト忍者の像を直してみんなの作品を守ったんだ。あの像ここに置いといてほしい気もする。すごくよくできてるもん。ほんとそうだね。でもみんなの作品を見る方が楽しみだよ。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。みんな素晴らしいよ。どうして作品が戻ってきたのかわからないけど、でも本当に良かった。アマヤの彫刻本当に素敵だね。元通り綺麗に直ったし。ナイト忍者のおかげだよ。ベタベタ手裏剣が少し残ってたからそれを使ってくっつけたの。頑張ったねアマヤ。元通りになって先生も嬉しいよ。お張り付いちゃった。まだちゃんと乾いてなかったみたい。
うわー、びっくりするほど強い力だったね。あんな力が出るなんて急に前より強くなった気がしたんだ。私たちを守ろうとしたからだよ、結構。そのせいで隠れてた力が全部出たんだ。そうかも。すぐにメダルを返せ。僕のだぞ。ナイト忍者のものじゃないでしょ。僕が岩を基地に投げて真っ二つに割ったんだ。投げたのは君だけど岩を割ったのは結構だよ。強い力を出してね。それを信じろっていうのか。トカゲが僕より強いなんておかしいだろ。本当の強さは友達を助ける時に生まれるんだ。だからなんだって言うんだ。もういい。メダルは弱マスクどもにくれてやる。だがこれで終わりじゃないから覚えておけよ。山の上の寺に戻ってもっと修行するぞ、忍者リーノ。メダルは間違いなく結構なものだよ。ありがとう。でも遠くのお寺にあった伝説のメダルでしょ。僕が持っててもしょうがないよ。博物館に飾ってみんなに見てもらう方がいい。素敵。そうだ、月光の力を貸してほしいことがもう一つあるんだけど。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。すごい。ものすごい力持ちが岩を割ったんだね。でも誰だろう。ほんと謎だね。オーケー、私の番ね。落ち着いてやらなきゃ。やったね、アウレット。なんだ、やめろパジャマ抜け。もう遅いわロミオ。ゲコ、線路バンバンをすぐに止めて。やめろ。スーパーリザードグリップ、みんな僕に捕まって。僕に任せて。スーパー月光パワー。ね、ロミオ、ラボは捕まえるって言ったでしょ。僕の大事なラボ、やったやったやった。列車なんていらない。大好きなラボさえいればいいんだ。じゃあ列車を元の場所に戻そう。遊園地のみんなが楽しみにしてるもんね。いいか、次はやっつけてやるぞ、パジャマスク。その前にありがとうだろ。別にいいよ月光。ビュンビュン列車は取り返せたんだし。パジャマスク任務成功。悪を倒し街を救った。早く。そろそろだよね。夜に1回乗ったけどまた乗るのがすごく楽しみ。やった。ねえ、先に乗っていいよ。本当にありがとうアモヤ。私後でいいから。楽しんできてね。すごいスピードだよ。